袋ナットを左に回し、古い出頭管を外します。オーリングショーを取り替えてください。本体を左に力いっぱい回してから抜いてください。キャップを押し下げ、オーリングを変えてください。キャップを外します。キャップを新しい出頭管の先端に通してください。くびれたところが出るまで押し込んで、くびれに添付のオーリング台を取り付けてください。右に止まるまで回してください。